Hallo Freunde, herzlich willkommen zurück zu Judgment. Hui, hier auf meinem Kanal. Ja, wir haben es geschafft, uns in der letzten Folge ins MMEZ einzuschleichen. Und ja, wir müssen jetzt natürlich versuchen, ich würde mal fast sagen, Shono zu entführen. Zumindest an über ihn an Informationen zu kommen, ob er nicht doch der eigentliche Drahtzieher ist mit dem ganzen Mörderscheiß, was hier in Kamurocho abgeht. Und ich vermute mal fast, ja, aber... Ja, gute Idee vielleicht. Als ob da unten nicht Kameras sind. Yagami-san, Shono no koto wa dou semeru tsumori? Temochi no joufou wo zenbu butsukeru dake da. Ato wa mukou no dekata shidai. Kakehiki wa nashi? Aa. Jikan sae areba jikkuri yaritai kedo na. Demo tabun Ayabe no saiban made Shono to hanaseru chansu wa korekkiri da. Kamo ne. Dattara kakehiki ya dashi wo shimishiteru baai janai. そっか。じゃあさ、僕もショーノのことでちょっと考えたことがあるんだけど。ん？なんだよ急に。3年前の創薬センターの事件、あの時ショーノは大久保に濡れ衣を着せたってことだったよね。ああ。でも八神さんの弁護で大久保は無罪になった。だったらその後、警察は別の真犯人を探さなかったの？もちろん探したとは思う。けど、あれからすぐ大久保君が、次の事件を起こしたろ。だから、多分その後は大して捜査してないだろうな。Und so musste Shono nicht mit den Konsequenzen für seine Tat rechnen. そうだよね。あれで彼の正体は殺人鬼だったと知れた。なら最初の事件で患者をやったのも大久保だったろうってみんながそう思うようになった。でもその状況ってさ、誰かさんにとってはめちゃ好都合な状況だよね。ん？センターで人体実験をしてた真犯人、ショーノにとってだよ。何？つまりさ、寺沢恵美を殺してその罪を大久保に着せる、そこまでやる動機があの正野にはあったんじゃない？じゃあそのために正野は恵美ちゃんを殺したと。Für manche Leute reicht das aus. でもそんなことが、お前いつからこのこと考えてた？八神さんが今の大久保の様子話してくれたでしょ。その時からなんとなく。俺は大久保君がエミちゃんを殺したんじゃないとずっと信じたかった。でも信じきることができなかった。エミちゃんは本当にいい子で、だから彼女を殺した人間を大久保君を絶対に許せないと思った。なのに犯人は大久保君じゃなくて、しかし da noch nicht drüber nachgedacht hatte, nachdem sie ihn schon ja verdächtigt hat. 僕の話は証拠もないし、無責任に推理しただけで結まで持てないよ。でもこれでますますショーノに会いたくなったんじゃない？ああ、こんなに朝が待ち遠しいのは生まれて初めてだ。Thank you.
昌野先生、何か？どうやってここに？あんたにどうしても聞きたいことがあってね。私に言えることなんてありませんよ。君たち、悪いけど今日は任せるから。私はこれで。お時間は取らせませんよ。失礼。あなた方はここにいてください。守衛を呼んで。昌野！行くよ、八神さん。今ここで昌野を抑えなきゃ。Dran vorbei rennen. Was zur Hölle? Wir waren doch schon weiter weg. Soko ka? Shono desu. 30秒いいから早く来てください。ショーの待て。Noch mehr, meine Fresse. Na, mit den Janese! Moshi Moshi, Shono desu. 3分! Motta hayak kite kudasai! Also das muss auch schon sein hier, ne? この病室であんたと話すことになるなんてね。ここだったろ、枠って患者が入ってた部屋。その患者をあんたはアドテックナインの実験台にして死なせた。手柄は焦ったか。認知症患者に何したとこでバレやしないと。何を言ってるんです。早くここから出してください。犯罪だよこれは。ふん。じゃあ帰るけど本当にいいのか。何が気にならないのかな。俺らがあんたの秘密をどこまで掴んでいるのか。何です。言っている意味が。モグラを動かしてるのはあんただな。はあ、私が何ですって。モグラの窓口は
松金組の羽村だ。あいつらの仕事には満足できたか。言いがかりはよしてください。何を根拠にあなた方は。今のはまずいな、庄野さん。は？あんたは日々新薬の研究に忙しいはずだろ。そんな人がカムロ町の隠語を知ってちゃおかしい。あんたはまずモグラが何かを俺に聞かなきゃ。モグラって何ですか？よくできました。カムロ町で人の目をえぐる連続殺人鬼、それがモグラだよ。そのモグラが生まれたきっかけは3年前のあの事件だ。あの日あんたはここで寝てた枠さんにアドデック9を試したな。時間は多分深夜だったはずだ。だから死なせた患者をこっそり部屋の外へ運び出せた。枠さんが死んだのはあんたにとっても想定外の事故だったんだろう。とはいえあんたは人目につく前に死体を隠さなきゃならなかった。死体はやっぱりランドリーカートに入れて運んだのかもな。あんたはとにかく死体をどこか遠くへやりたかった。その後シーツの回収に来た大久保新平のトラックが朝8時前に到着。あんたは隙を見てその荷台に死体を紛れ込ませた。ただしこれじゃあいずれ死体を見つけた大久保が警察に通報するだけだ。何の解決にもなってない。すぐに誰がトラックに死体を入れたか犯人探しが始まる。それでも他にどうしようもなかったんじゃないか。多分あんたにとっても悪あがきでしかなかったはずだ。ところが死体を発見した大久保新平は過去に傷害の前科があり、自分が警察に疑われることを恐れた。そして枠さんの死体は山に埋められ後日大久保本人の自供で発見された。大久保君には感謝したろ。あんたが罪を逃れたのは実はほとんど奇跡だよ。そう思わない？さっきから何を言ってるのか。けどそんなあんたに都合の悪い奇跡も起きた。大久保君の無罪判決だ。彼が無実なら真犯人は別にいるってことになる。そのまま放っておけばまたあんたに疑いの目が向くかもしれない。そこであんたは悪魔に魂売ったんだよ。何の話です？とぼけんなよ。俺が何言おうとしてるかあんたに分かってんだろ。あんたは大久保を陥れるためにある人物を今度は計画的に殺意を持って殺した。ある人物、誰のことですか？Ich frage mich eher dann, wie er es gemacht hat, no?Die Person, die Shono umgebracht hat, um Okubo als Mörder dastehen zu lassen, ist... Ja, die Krankenschwester, weil die anderen da oben machen keinen Sinn, ne? Weil es ging ja darum, um Okubo ins Gefängnis zu kriegen, also... Terasawa Emi.あんたにとっては同僚でもあった大久保新平の恋人。あんたは彼らのアパートに押し入ってまず寺沢恵美を刺した。資料によればその傷は少なくとも15箇所だ。知りません。大久保君が毎晩睡眠薬に頼っていたことは彼女に聞いてたのかな。あんたの犯行中目を覚ますことはなかった。断酒してた彼が酒臭かったのもあんたの細工だろう。大久保君に酒の静脈注射でもしたか。それでアルコールの血中濃度が上がる。下手すりゃ死ぬとこだが、もしそうなっても別に構わなかったんだろう。
大久保君が酒を飲んでたであろう状況さえ演出できれば。そうやって大久保の犯行に見せかけると、あんたはアパートに火をつけた。何を根拠に。そんな、安心しな、まだ証拠はないよ。でもさっきの推理で間違ってない。あんたの目を見ればわかるな。あ、もしかしたらこんな風に考えてないか。アドデックナインが完成すれば多くの人間が救われる。だから自分は正しいことをしてる、正義だってな。人が一番残酷になるのは自分に正義があると思ってる時だ。でもあんたのそれは本当に正義か。何をしてるんだ、君たちは。あのディレクター。どうも。ちょうど今帰るとこですよ。アドデックナイン、まだうまくいってないみたいですね。人体実験はまだこの先も必要なんですか。大丈夫、ショーノさんは何も白状してません。でも、やばいっすよ、の全部暴き出してやるよ。俺にはその権利があるはずだ。Kein Wachdienst, nichts dergleichen da, ne? Auch herrlich. Tokyota Polizeibefragungszimmer vor drei Jahren. Otto, sumen, sumen. Ashi ga subetchimatta yo. Itakatta ka? Itakatta ka tsu da yo! やってません。何もやってないのに。てめえに泣く資格なんかねえよ。寺沢恵美が泣いた時、何度もあの子を刺したろうが、この鬼畜野郎が。Untersuchungsgefängnis von Tokio. Jetzt bin ich mal gespannt.Oh, Yagami. Und Shinpei ganz alleine. まだ期待は持たせられない状況だけどさ。はい。君は無実だよ。今まで誰も殺してなんかいない。Das wollte er schon immer von ihm hören. だから俺はエミちゃんの敵を討つよ。君もここから出してやる。約束する。もっと早くこの言葉を君に言うべきだった。なのに俺は。3年も本当に長いこと何してたんだ。Tatsächlich lieber 3 Jahre lang nichts als 40. もう一度チャンスくれるか。もちろんです。こっちこそ。よろしくお願いします、矢上先生。
Hey, wir haben wieder ein Kapitel abgeschlossen. Super. Na dann, Freunde, sehen wir uns in der nächsten Folge wieder. Ich sag noch ciao, ciao und bis dahin. Ja, es war mal wieder ein kürzeres Völkchen.